こんにちは。この前生放送でこんなものを作りました。左右の箱にランダムな重さの玉を出すことで天秤が傾きますね。この天秤が傾かないようにバランスを取るためには支えの棒をどこにずらせばよいでしょうか。玉の重さがわかれば重心位置が計算ですぐにわかりそうですが、今回はわからないものとします。さらに玉は箱の中で動くのでより難しいですね。今回は左右にスライドする棒に人工知能を搭載してこの天秤のバランスを取ることを学習させてみました。リアルタイムで学習を開始しています。このように複数で一気に学習していますが、一つに注目しますね。さて、学習の仕方です。AI が搭載された茶色い棒は、自分の X 座標、支えている棒との位置関係など、ある程度の情報が常に与えられます。その情報をもとに左右に動きます。バーが傾かずにバランスを取っている間、AI にはちょっとずつ得点が与えられ続けますが、バーが20度以上傾いたら、マイナスの得点をもらってリセットです。リセット時は、中のボールの質量と、AI のスタート位置をランダムに決定します。これを繰り返して、AI は、得点がたくさんもらえるように学んでいく感じです。早送りしましょう。複雑なルールではないので、リアルタイムでも10分ほどで学習が終わります。もらった報酬曲線はこんな感じです。という感じで今回完成した、重心を見つけようとする AI がこちらです。微妙。